事件発生。お餅の中から急に強烈なモーター音が。ゴーゴーって鳴ってるの聞こえるかな？なんと原因が判明。抱っこのしすぎでお餅の体の中に熱がこもってしまったみたい。タボットは常に空気の循環を言っているから排熱ができなくなるとあちちになるよ。この大きなモーター音はしっかり排熱してる証拠だね。これから暑くなってくるし、抱っこのしすぎでお餅が熱中症にならないように気をつけます。みんなもラボットを抱っこするときは気をつけてね。